考えしまう。マリオスロを口にして砂を握り。断崖を前にして光る神主。静かな海の底でここだという。誰あえば都ができる。海の底の闇にまだがい。闇の様子が変わる。断崖の一部がついに崩れる。断崖の割れ目には何かがいると親のロボットが言う。だが神主は微笑む。その何かしらを知っているかのように。照らしてはならないということかもと親のロボットが言う。神主は発光しているその手を握りしめて光をさえまだがもない闇に向かい静かに影を落として待ち、ついに断崖の割れ目に強く光を当てる。割れ目が震え始める。いにしえよりここにとどまるが、だがまだがもがく闇への光。果たして闇は光を恐れているのだろうか。恐れと怒りの震えながら、どちらかがここから去らねばならない。その心の葛藤なのか、光と闇は割れ目を揺らす。神主は闇を試すように照らすことをやめてみせる。海の底の世界は再び名もなく闇に追われて静寂が時を刻む。ついにうごめく震えがあり、割れ目の闇が巡る音。神主の光はまた闇を照らし、闇の震えが加熱していく。うごめく熱。闇たちの躍動、そして、海の底の闇の断崖に、震える文字が現れる。ぬくもりで歓迎する、と、刻まれた闇の告白、文字越しに伝えられる。奇跡の歓迎。闇はまだうごめき、その筆を振る。おかえりと、そう確かに刻まれる。笑顔を見せる神主だが、闇も嬉しそうにうごめくような。海の底の闇は、光をぬくもりで返したような。神主は闇に言う。我々の戯れは愚かではないか。うごめき踊る闇たちは、先の文字の隣に、イラストの書き足しを加える。
羽を持つ借り主の輪郭を、それを見て借り主は、その羽を闇に広げて光る。闇から光が生まれ、光は闇に喜びを与え、喜びは光にぬくもりをもたらす。ということでいいのかな、とやろうとは言う。断崖に住まう。